絶景、今ちょっと曇ってるけども、だいぶ絶景というね、海が見えるじゃない。そこはね、エバービクトリアス。結局なんていうんですかね、だいたい年間200万ぐらいかかるわけですよ。じゃあ30歳まで生きるって3000万ぐらいかかるわけですね。ですから、やっぱりいくらあのね、お金を持ってるその馬主さんとかね、競馬で走らしてる方も、じゃあね、ペットとして3000万出せるんかって言われて、やっぱり出せないですから、こうやって皆さん来てくださるんで、もうなんかちょっとね、一つのこの引退した馬たちの望みというか、はい、そんなのがちょっと垣間見えたかなって。こうやって皆さん来てくれたんでね、ウェルカム人参を一度前に出して、前に出して、そこから手を出して、ノーノー、できた二頭で。ごめんごめん、宮田さんとお話しさせてもらう。さすが、すぐ始めて。まあ良好でした。行きます。はい、小学校からの友達、小中高から。はい、まさか YouTube で、ここを本当始めた時ぐらいに、やっぱりなんていうんですかね、ちょっと発信してもらいたいなっていうことで、もうここら辺のね、もう本当にもう 山だった時に来てもらって、はい、それも見ました。皇帝の時の回とか、こうその入り口が、ありがとうございます。昔の写真使ってね、はい、こういうとこだった。でも今ね、やっぱ馬との触れ合いってやっぱね、馬券って言ったら乗馬とか競馬とかになってしまうんですけど、やっぱね、乗らなくてもこれだけね楽しめますよとか、まあ、馬初めての人は結構来られるんですけど、そういう方に、あ、馬ってこんな付き合い方があるんだ、触れ合い方があるんだっていうのをね、これでちょっと知っていただいたらいいなと思って、はい、やっぱね、馬イコール乗馬とか競馬っていうイメージがありますけど、また他にね、まあ、全く初めてさありますけど、こんなことできますよっていうのをちょっとね、皆さんにしっかりやってもらおうかなと思ってますんで、はい、よろしくお願いします。いやお、なんか門が開くとまた雰囲気が違うね。いつも閉まってますよね。そうそう、いつも閉まってて、あ、なんかイベント感がすごいね。なんか最近というか、キッチンカーみたいなイベントなんかなかったですか？なんかマルシェやってるみたい、ね、うん、ありましたよね。これ、俺らはどう？絶景、今ちょっと曇ってるけども、だいぶ絶景というね、海が見えるじゃない。もうみんなからね、もううまい目で旅館にしろって言われるぐらい。確かにな。もう露天風呂、露天風呂しようかなみたいな。ね、はい、でここも快適しました。はい、うわ、あの時覚えてますか？もうただの山だったからな。登った記憶がすごい大変だった。うわ、すげえ、ほんまにはちゃんとなっとる。ちゃんとしました、ちゃんと。ちゃんとしましたよ、お客様を迎え入れるように。はい、この真ん中の木は何か意味があってみたいな。ちょっとモニュメントおしゃれ、自然をおしゃれな感じ。だからバンガードって本当ここまであったんでね、これを削ってこううまくね、こうして。すごいな。なんかそこら辺にいた昔ね、昔の道路。そうそうそう、ここら辺で、ここから崖を登ってきた、牧場できるんかみたいな。でここで今日からここでね、馬を。ああ、すげえすげえ、はい、広いやん。これも手作りなね、ここ見てください。これちょっとまあ下がね、どうかなと実際歩いたんですけど、馬も歩けそうで、ここで今日できそうだなっていう。ちなみにあの、はい、まあ、今の完成度ってどれぐらいですか？いや、もうまだまだね、あと向こうがまだいっぱいありますから。 あとね、あのペンキ塗らなきゃいけない。これ見て、見た感じね、これしょぼい感じ。ちょっと見た感じは味はあるけど、実はペンキ塗ってないんで、ペンキ塗り誰かさ、誰か来ていただいたら。ペンキ塗ってみんなでやります。牧場の完成度的には何%？まだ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 、まあ60とか、はい、ようやくね、まだまだ60とか、まだやりたいなっていう。やっぱね、やっぱもうお金ですよ。ちょっと視聴者の方にお手伝いに来てくれる方募集した方がいいんじゃない？ぜひぜひ。もうあのペンキ塗りとかそこら辺 の体力仕事的な、はい、馬とかではなく、はい、体力的な。あとは花壇とか作ったりね、そういうガーデニングできる方がいればもう綺麗、はい、にしてもらったら、ぜひ皆さん、はい、ぜひぜひ、あのご協力いただける方は、はい、慶明牧場さんのインスタグラムのダイレクトメッセージから、ダイレクトメッセージ、ダイレクトにお願いします。ダイレクトに、わかりました。ありがとうございます。お花とか植えてもらって。お花植えたいらしいです。彼はお花植えて綺麗に。馬とは別なところで頑張ってもらって。なるほど。
どうにかこうにか。そうそう、あれもね、なんてやって。もうこれ、なんも壊れたか、これ壊れまくって、壊れまくっても、もう一緒に大変だったんですよね。壊れるたびに直すから。そうそうそう。どれだけインスタで毒づいたか、壊れやがってた。もう大切な時に壊れるから。本当にこう、SNS のおかげで、はい。助かります。ありがたいですね。はい、ですね。おお、四頭になっては初めてかも。そこね、エバービクトリアスですね。エバービクトリアス、はい、大きいな。大きいぞ、500キロあります。何歳？ね、7歳。7歳。はい。でもなんかすごい人懐っこい。人懐っこいで、今日この子にね、頑張ってもらおうかなと思って。はい、エバー君よろしくお願いします。はい、ですこちらね、はい、こちらあの一応ね、オーナーさんついてるので、はい、こうレトロロック君ですね。よろしくお願いします。でこっちおなじみのトントロちゃんですね。あらあら、相変わらず相変わらず相変わらずトントロにね、はい、こんな感じですね。でやんちゃなグラマー、やんちゃなグラマーですね。はい、だいぶツイッターでね、だいぶバーってまあそんな感じで、はい、ますんで、まあこの子たちはまあ留守番というかね、はい、そんな感じで。実際にあのまあ引退馬ということですけど、はい、まあ引退されてからまあご自身で、はい、そのこの大馬ちゃんに乗ることとかあったりしたんですか？もう全然乗らないです。僕馬はもう全く乗らないんで、はい、世話ばっかりですよ。でもあの場所によってはなんかその乗る、あ、そうですね。はい、あります。もう完全に乗らないっていう、乗らなくてもやっぱ乗るようになるとね、やっぱ結局乗れなくなった時にね、そこでもう乗れないからね、こう試合終了とかになっちゃうんで、はい、逆にもう乗れなかったらいつまで経ってもね、本当に最後までこう触れ合ったりできるんで、まあそれをまあこの子まだ若いんでね、あと30年ぐらい頑張れるかな。感じですね。長いですね。そうですね、30年生きますから、はい、やっぱ30年生きるってことは結局なんていうんですかね、だいたい年間200万ぐらいかかるわけですよ。じゃあ30歳まで生きるって3000万ぐらいかかるわけですね。ですからやっぱりいくらあのね、お金を持ってるその馬主さんとかね、競馬で走らしてる方もじゃあね、ペットとして3000万出せるんかって言われてやっぱり出せないですから、やっぱそういうとこがね、やっぱ難しいとこです。皆さん来てくれたんでね、ウェルカム人参を。これは馬さんにとってもおやつみたいな。あ、おやつですね、やっぱり美味しくて。あ、俺らも今日持ってきたよ。あ、ありがとう、ありがとう。他人でもう皆さんから事務所に入れとる。あ、ありがとう。あの一頭の馬で人参どれだけ食ったら満足するとかある？まあ、人参はね、やっぱおやつなんで、結局草を1日10キロぐらい食べるんですよ。体重の 2.5 個上げてるんで、大きい子は12キロ。やっぱね、食べるもんがやっぱどうしてもあの乾燥ってね、あの干からびたあの草ですから、やっぱりこういう風なフレッシュなのをね、食べるとやっぱ美味しいですよ。もうやっぱね、排水はもうやっぱあんまりできてないから、一応基本的にはね、雨水を頑張って浸透するんですけど、ちょっともうね、梅雨かっていうぐらい降ったんで、やっぱなかなかね、あれなんで、今日はちょっとあちらの洗い場でね、ちょっと皆さんでこう話をする感じなんで、あそこの水があったらちょっとね、びちゃびちゃ困りますから、今頑張ってあのここの水をね、引いて外に出してます。やっぱ水を作るのが一番ですね。やっぱ全部通り道を一回一個やっぱどっかにまとめるんですよ。まあ多分どこのとこもそうなんですけど、やっぱ多分1個まとめて、でそこから外に出すみたいな、まあ、そういう工事を本当はしなきゃいけないんで、まあ、どっか一番深いところにためますを作って、でそこに水をたまるようにして、そこから排水するみたいな、こんな感じでね、やらなきゃいけないんです。結構大掛かりな。大掛かりですね。はい、業者さんに頼まないと。業者さんに頼まないとなかなかのお金、お金、そうです。もうこうやって皆さん来てくださるんで、もうなんかちょっとね、一つのこの引退した馬たちの望みというか、はい、そんなのがちょっと垣間見えたかな。まあ、僕のやりたかったことですからね、やっぱ馬、ね、結局人が乗れなくなっても馬の、なんていうんですかね、こう生きる道が作れればいいなっていうので、まあ、実際今いい感じになってますので、はい、これがどんどん広がっていけばいいなとは思ってます。はい、ちなみにあの、ま、
繰り返しになるんですけど、はい、今日のね、はい、イベントの内容みたいなのを改めて。そうですね、今日はもうね、青空教室って言ってね、今日宮田さんって素晴らしいね、あの本当に馬の調教というかね、すごい方が来てくださって、で本当にコンセプトとしてはもう全く馬初めての人でもこんな感じでですね、馬と触れ合えるんだよ。やっぱりあの馬っていうのは競馬とか乗馬っていうイメージなんですけど、まあそれとは競馬とか乗馬とかしなくても、まあこんだけ楽しいことができるんだなっていうのはちょっと今日見ていただきたいなと思っております。はい、こちらですね、なんと今日はるばる長野の方からご参加いただけている方がいらっしゃるということで、はいはい、お名前簡単に自己紹介、ニックネームでいいので。あ、ニックネームでいいですか、はい、じゃあ悠久と申します。悠久さん、はい、こう経営牧場さんにこう来られる理由というか、はい、こう魅力的なものってどういうところなんですか。一番最初はツイッター、はいはいはい、今 X って言った方がいいんですかね、はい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 、ツイッターのが、うん、ツイッターで一番最初に知って、はい、であの島根に自分があの、うん、引退馬でお金出してる馬がいまして。あ、そうなんですか、はい、それで、はいはい、じゃあ岡山通るなって言って、はい、じゃあ行ってみようって言って来たのが11月の一番最初です。あ、そうなんですね、はいはい、でそこであのトントロちゃんとグラマーちゃん、一番最初は2人あ、はいはい、2頭しかいなかったんですけど、はいはいはい、で本当に可愛くて、はい、とても気に入ったので。うわー、そういうことなんですね。はい、もともとじゃあ馬がお好きなんですか。そうですね、もともとあのまあゲームから入ったようなもんですけど、ダビスタとか、ダビスタでしたり、最近ですと馬娘でしたり、はいはい、馬娘ね、はい、そういうとこから入って、はい、で今ゲームよりも実際の馬の方に乗ったり触ったりする方がメインになります。はい、馬の魅力を一言で言うとどういったところが。馬の魅力ですか。はい、飽きないところですかね。あ、なるほど、見てて癒されるとか、はいはい、でもここに来た時は本当にオープンからクローズまでいるような感じなんですけども、はい、そうなんですね、2時間ぐらいそこで突っ立って、はい、じーっと、まあ、ぼーっと見てるみたいな。へえ、結構あります。なるほどね、はい、まあね、やっぱりこう癒しの効果があるんでしょうね。僕らもね、今日ちょっとゆっくりさせていただきましょう。インタビューありがとうございました。はい、ありがとうございました。皆様、本日は足元の悪い中お越しくださいましてどうもありがとうございます。皆さんにこんだけね集まっていただいて本当嬉しいです。ありがとうございます。もうどうにかこうにかですね、あの牧場を開きまして、で最初はねお客さんも全く来ず、どうしようかな、潰れそうだなと思ったんですけど、皆さんねこうやってあの支援していただいたり、皆さんねこっち来ていただいたり、本当ありがとうございます。これからも頑張りますんでね、よろしくお願いします。で今日はですね、あのちょっと青空教室ね、あ、曇りなんですけども、本当に雨も降らず、どうにかこうにか青空ではないですけど、ね、こう雨が降らない状況で参加、ね、していただいてありがたいと思いますんでね、もうこれからもちょっと頑張りますんでよろしくお願いします。じゃあ牧場なんで作ったかと言いますと、やっぱりですね、もう馬の仕事をしてまして、どうしても馬っていうのはもう人と関わりがもうなくなったら、どうしてもですね、本当に言い方悪いんですけど、まあ、処分されてしまうんですよね。で、まあ、競馬もそうですけど、競馬で馬頑張りました、でもあのやっぱりですね、頑張っても成績が振るわなかったら、結局はもう競馬でやっていけないんですよね。で競馬ですごく頑張ってお金を稼いでも、やっぱり脂肪馬になれるのはただもう本当に数が少なくて、でどうしてもやっぱりもう馬はこうお金を稼げれなくなると、なかなかこうね、処分されてしまうんですけど、まあ、そんな僕嫌だなって思ってて、でまあそれを何て言うんですかね、どうにかこうにかできないかなっていうことで牧場やりたかったんです。で僕なんかはまあ乗馬ですけど、あの競馬が引退して乗馬になるんですよ。で乗馬になったら安心かといえば、やっぱ乗馬になっても結局人を乗せれなかったら、やっぱり何て言うんですか、稼げれなかったらやっぱ赤字なんですよね。やっぱ年間こう預けたりしてると100万円ぐらいかかるわけですよ。じゃあ100万円ぐらいかかって、そんで馬って30年ですから、じゃあこうね30年したら3000万ですよ。じゃあ可愛いだけで3000万出されますかって言われたら、やっぱちょっと出されないんで、どうしてもこういうふうに処分の対象になってしまうっていうのがある。でも僕はまああの何て言うんですか、馬から乗れなくても、30歳超えなくても、超えてもギリギリでも、まあ何て言うんですかね、こう馬が人と触れ合ってどうにかできることをちょっとしたかったんで、ですから乗馬はできないんですけど、乗馬以外にもこういう楽しみ方があるよっていうのを皆さんに知っていただけたらなと思って、はい、ちょっと宮田さんの力を借りてですね、
やっていこうかなと思っております。ですからやっぱりね、本当に乗馬だけではなく、乗馬と競馬ではなく、新しいね、こう馬との触れ合う形をこれからちょっとこの牧場でできたらなと思って、ほんで、まあ、この牧場がまあできて、まあ、こんなことやって、まあ潰れずに採算合いましたよ、できましたよってなると、まあ個人でもね、こういうことができるっていう前例が作れば、もういろんなところでですね、こういう牧場ができてくれたら、もっと馬のこう裾野が広がるんじゃないかなと思って、ちょっと頑張ってますんで、皆さんこれからもね、ぜひよろしくお願いいたします。もう噛みまくりでね、申し訳ないですけど、まあ今日は本当に、ね、楽しんでいただけたらと思いますんで、よろしくお願いします。皆さんお集まりありがとうございます。まあ僕はどうしてここに来たかって話ですけど、まあ馬主さんに関連したそのあるアシスタントの方がね、ここに馬を運びたいって話もあって、その馬主さんに導かれてここにやってきたんですが、まあ、ここで見たものは野崎さんの苦労、そして引退競走馬を支えることの厳しさ、そういったものをすごく目の当たりにして、それで僕の20年前30年前を思い出しました。荒れ地を開拓して馬を飼って、乗馬クラブを作って、競走馬を育てて、でその中でそれってすごく大変な、やっぱり支援されて、そして世の中に広がっていって、社会的価値が出来上がらないとお金は生まれない。でもその中でこうけなげに馬と共に頑張ってる野崎さん見て、なんかこうおこがましいけど、何か一つやりたいなって思ったことがこのきっかけです。騎馬の前に肉食動物が走ってくること、それが馬の潜在意識のプログラム、自然の生活の中に入ってる。つまり肉食動物のゆっくりを演じるんです。グーで行こう。グーで行こう。自分から離れることもできる。そしておいで、帰っておいで、帰っておいで、くっつくこともできるよ。でももし馬の目が見開いて怖がってたら、今度は相手がリラックスするまで、まばたきするまで馬時間で待ってあげましょう。リラックスが入るかな、入ってほしいんだけどな。リラックス、草を食べる仕草、リラックスしてほしいんだ。馬は頭を下げるとリラックスしますが、頭を下げることによって外の動きの物音を拾う習性があります。 No No Force です。 Force どうぞ一度前に出して、前に出して、そこから手を出して、 No No できた、でよく我慢できたねったらなぜってあげたら、そこからは OK OK。もう一度、なんか短い餌ください。もう一回手を挙げて、もういいんですか。 No。 はい、 OK です。 No で、 No で、アイブ入れるまでは待つ。まだ No。 そう、 No。 まだ、なせた、なせた、慣れちゃった、はい、ありがとうございます。人参いっぱいあるからね、この不思議さに触れてください。次、誰か、はい、いやでも、もう本当こう今まで何気なくただ可愛い可愛いで馬と接させてもらってましたけれども、今日宮田様のお話を聞かせていただいて、やっぱこう馬の 見え方が変わったなってすごい感じました。なんかこうね、これからもなんかいろんな馬との付き合い方っていうのもまた新しく開拓できるんじゃないかなと実感しましたので、ありがとうございます、はい、よろしくお願いします、はい、今後とも、ね、やっぱね、初めてのね、本当に初めての方がね、こうしてみるとやっぱすごい感じ方がわかるんかなっていうね、やっぱりもう全くね、本当に初めて触ったぐらいのね、うん、それでもここまで感じてくれたらいいのかなっていうのは思いましたね。ゆとりがあったら買いたいなと思いました、はい、ぜひぜひ、はい、はい、よろしくお願いします。ケーベン牧場さんに通って、ちょっとこれから馬ともっと仲良くなれたらなと思いますんで、よろしくお願いします、はい、今日来ていただいてありがとうございます、はい。